身長ビヨン医師学科学生整形科専門医身長先生こと田辺です。今日もですよ、全身全霊でね、身長に関することを配信していきたいと思います。身長の視聴者チャンネルよろしくお願いします。さて本日なんですけどね、海外在住者の身長治療についてお話しさせてくださいということで、海外からうちのクリニックにねかなり多くの人が来ていただいてます。で、比率で言うと、まあ明らかにその海外比率っていうのは普通から考えると多いと思います。で、よくね皆さんに見つけてきていただくなと思って、私いつもびっくりしていますけども、もう本当に世界中の患者さんが来ていただいてます。で、その中でも日本人の方もいれば、まあ、海外の方もいらっしゃるというところで、そういった方がねどういう風に治療を受けているかとちょっと説明させてください。で、海外の方と日本の方と、まあ、基本的にはもちろん、ね、やることは変わらないんですけども、ただ海外の場合だとやっぱりですね、もう検査のフォローアップの期間が異なることが多いです。で、例えば通常であれば日本でいる場合だと、まあ、成長ホルモンをやれば3ヶ月おきに採血をしていただいてます。で、まあ、その3ヶ月が絶対適正なのかと言われると、まあ、それはもちろん議論の余地がいろいろあるんですけども、まあ、今の中でも3ヶ月でやらせていただいて、まあ、全く問題起きてませんので、まあ、今後も特に変える必要はないと思ってます。で、ただじゃあこれがじゃあ4ヶ月だとダメかって言われると、そんなこともないんですよね。まあ、5ヶ月だとダメかって、そんなこともないってことで、まあ、変な話だけど、まあね、まあ、採血しないでも治療自体できるはできるんですね、実はですね。ただ、何もない、問題が起きてないってことを、まあ、しっかりやっぱ確認するというか、記録に残していくって作業がやっぱ大事ですので、まあ、そういった意味でも採血を行っていただくって説明になります。で、海外にいる方のパターンとして多いのが、やっぱ夏休み帰ってきて、あと年末年始帰ってくるってことでね、年間2回のケースも多いですので、結構その年間2回で、採血をフォローアップさせてもらったりだとか、あとは夏休みとか例えば結構2ヶ月ぐらい期間がある方も多いですので、まあ、7月の頭に採血して出国の前8月の下旬とかに採血して、でそこが次、冬に採血するってなってくると3、4ヶ月に近くなってくるので、まあ、そういうふうに工夫される方も多いかなというふうに思いますので、まあ、必ずしも絶対3ヶ月やらなくちゃいけないってわけじゃないですので、まあ、そこのご理解だけいただければ、なぜ採血が必要なのかとかご理解いただければ、海外の方もうちたくさん治療してますので治療できると思います。で、あとは、まあ、実際まで現地の方で採血をフォローアップして、それを私の方でさせていただいてコメントを出すっていうパターンもありますので、まあ、採血が、まあ、そういうふうに各国でできるようであればそれでもいいと思いますし、まあ、そうでなくてもそういうふうに、まあ、休みの中で、まあ、相談しながらやることもできますので、まあ、そういった方もねぜひご相談いただければと思います。で、6月中に関してはいきなりですね、まあ、受診していただいて直接私お話しさせていただけるんですけども、7月必ず身長ドックの方を受けていただきますので、7月以降で受診検討される方は身長ドックの予約を取られてください。で、そこでまずは、書類を通して皆さんに結果をお伝えしますので、それ見て受診するかどうか決めていただければと思います。それではまた。